ちは、ゆっくり霊夢です。山口県の宇部線の電車に乗ってお出かけです。今回は山口県宇部市の宇部新川駅前をプチ散策します。宇部線の電車に揺られて宇部新川駅に到着です。駅舎内はこんな感じで、緑の窓口の営業は今年1月末で終了、緑の券売機プラスという機械に置き換えられました。駅舎内にはコンビニがあります。宇部新川駅には宇部線と小野田線が乗り入れていて、宇部線は1時間に1本程度、小野田線は1日10本という感じ。また宇部市はエヴァンゲリオンシリーズの総監督である庵野秀明さんの出身地であることや、2021年3月に公開された新エヴァンゲリオン劇場版3で作中に宇部新川駅が登場するということもあり、聖地の駅地となっています。駅舎を出て、こちらはバス乗り場、福岡天神駅の高速バス、小野田、朝方面へは仙鉄バス、小月、下関方面へは三電交通が運行、黄色ベースと層の宇部市営バスがたくさん止まっていて、市内の路線バスは市営バスが中心です。宇部駅行きのバスは1時間に2本程度あるみたい。駅前のバス乗り場には窓口があって、窓口周辺にバス待ちをされている方々がたくさんいました。ちなみに山陽線と宇部線の分岐駅となっている宇部駅は、宇部市中心部からは離れた場所にあって、宇部新川駅、琴芝駅、東新川駅が中心部へのアクセス駅です。宇部市は様々な町村との合併を経て現在の市域となっていますが、開業当初の宇部駅は宇部市内ではなく江南村にあり、1941年に江南村が宇部市に編入される前までは、宇部市内ではない宇部駅というややこしい漢字でした。また宇部駅と宇部新川駅は駅名を改称した経緯があり、現在の宇部駅が西宇部駅、現在の宇部新川駅が宇部駅を名乗っていた時代もありました。駅から離れて、こちらは平和通りです。宇部新川駅と宇部市中心部方面を結ぶ広い道路、飲食店などのお店が並びます。宇部線に乗っていた時は高校生の帰宅時間帯で、また宇部新川駅には結構人がいたのですが、撮影時、平和通りでは、歩行者や自転車に乗っている人をほとんど見かけず、高校生と何回かすれ違うだろうと思っていたので驚きです。この通りは自動車の通行量もそこまで多くないという印象。路線バスがたまに通過しますが、この道路に並行して国道195線があるため、国道の方がとても賑わっていますね。あと宇部新川駅周辺は高い建物が多くなく、結構すっきりした景観。宇部新川駅は宇部の鉄道拠点駅ではあるものの、琴芝駅や東新川駅周辺の方が賑わいがあるように感じ、宇部市役所、宇部で一番大きな商店街や、マンションが多く建つのはこれらの駅周辺でした。やっと自転車とすれ違いましたね。宇部新川駅と中心部を結ぶメインの道路なので、かつては歩行者が多かったと思われますが、自動車の普及と郊外モールの出店などの影響もあり、通行量が減ったのかな。宇部市プレミアム付き商品券だそうです。販売価格1万円、額面金額1万3000円ということで、3000円のプレミアムがついていて、宇部市在住者が購入できます。赤色のバスは仙鉄バスです。仙鉄は船木鉄道の略で、かつては西宇部、船木、木部間の鉄道路線を運行していました。現在は宇部市、小野田市、美祢市で路線バスを運行しています。平和通りと小串通りが交差する場所にやってきました。炭火焼き鳥屋や学習塾のほか、プロミス、三井住友銀行、広島商銀、アコムなどなど、交差点を左折して小串通りを進むと山口大学医学部附属病院と山口大学医学部の小串キャンパスがあります。広島商銀って宇部にも支店があるんだな。信号が青になったので渡りましょう。この先は半アーケードの商店街となります。宇部中央バス停商店街という名前だそうで、この先に宇部中央バス停があります。またこの周辺の住所は中央町、宇部市の中心地区の一つと言って良いでしょう。お土産屋さん、果物屋さんが向かい側に見え、宇部中央バス停の乗り場がいくつかあります。こちらも宇部市内の路線バスの拠点となっていて、一部の路線はここを始発終点としています。宇部中央バス停の看板がなかなか味わい深いです。先ほどの交差点周辺には広島商銀などがありましたが、みずほ証券や岡三証券の支店もこの場所にあり、金融機関が集まっていますね。
公衆電話ボックスには鳥のイラストが描かれています。何の鳥だろう？時は公園のペリカンかしら？時は公園は山口宇部空港や時は駅の近くにある公園で、時は湖を中心に緑や花に彩られていて、野外彫刻、動物園、遊園地などが設置されている、宇部市民の憩いの場所となっている公園です。小郡まで27キロ、下関まで45キロ、自動車で小郡まで30分、下関まで60分ぐらいで行けるみたいですね。小郡は新山口駅がある場所、新山口駅から宇部新川駅まで宇部線に乗りましたが、27キロを約50分かけて運行、山陽線だったらこの距離は25分程度で走るので、宇部線は結構遅いことがわかります。時速60キロぐらいしか出していないような感覚でしたね。あの遅さだと高校生と高齢者以外は、日常的に利用したいとは思えないでしょうね。平和通りと国道190号線が交差する中央町交差点です。ここからは国道190号線を西方向へ進みます。作業用品店の無宝松やスバルなどのお店があります。先ほどの平和通りは閑散としていましたが、国道190号線は宇部市内の主要道路ということで、通行量は結構多かったですよ。国道190号線は山口市から宇部市を経由して、山陽小野田市に至る道路で、ほとんどの区間で宇部線と並行しています。横をちらっと見ると和菓子店や串揚げ屋さんがありました。ここまで映像はノーカットでしたが、国道沿いは少しカットの編集を入れます。快活クラブ宇部中央店が見えてきました。鍵付き完全個室9時間利用の料金は2400円ぐらいです。国道の南側には宇部興産の工場が立ち並びます。セメント、コンクリート、化学製品などを取り扱う、大手の総合化学メーカーです。宇部は明治時代以降に炭鉱採掘によって発展していき、沖合に海底炭鉱があったとのこと。特に宇部鉱山は宇部市の発展に貢献しました。美祢市伊佐にある鉱山で採掘した石灰石などを、宇部鉱山の宇部セメント工場までトレーラーで輸送するのですが、このトレーラーは一般道路ではなく、宇部鉱山が独自に建設した専用道路を走行します。宇部鉱山専用道路は私有地扱いで公道ではないため、日本の公道では走行できないダブルストレーラーと呼ばれる2両連結のトレーラーを見ることができますよ。日本では珍しいアメリカ製のトレーラーも走っています。公道と専用道路が交差する場所があるのですが、専用道路を走るトレーラーの通行が優先されるため、踏切を設置している場所があり、電車ではなくトレーラーが踏切を通過していくという、珍しい光景を見ることができますよ。スーパーセンタートライアルが見えてきました。トライアルは九州を中心に店舗展開していますが、最近は全国的に展開していっているのかな。トライアルは値段がめちゃくちゃ安いらしいですね。レンガ積みの塀と古そうな住宅です。大きなパチ屋が見えてきて、宇部の文字が目立つ宇部興産の本社があります。陶器場はこちらが本社ですが、実質的な本社機能は東京本社にあるそうです。交差点の名前は、興産本社前。左折してしばらく進むと公道と宇部興産専用道路が交差し、自動車が踏切で宇部興産のトレーラーを待つという、変わった光景を見られる踏切があり、国道190号線を直進すると小野田方面、右折すると宇部新川駅です。右折して宇部新川駅へ戻りましょう。宇部新川駅と宇部鉱山を結ぶこちらの道路は、鉱山通り、と呼ばれており、宇部新川駅から宇部鉱山へは、この道路をまっすぐ進むだけで行くことができます。スーパーホテル、奥には AB ホテルなど、鉱山通り沿いにはいくつかホテルが建ちます。宇部鉱山へ出張のサラリーマンが宿泊する、という需要があるのでしょうか。かつては鉄道を利用して宇部鉱山へ通勤する人で、この通りはとても賑わっていたとのことですが、宇部の沖合にあった炭鉱の閉山により、歩行者は急減していったそうです。交差点で信号待ちです。右方向を向くと、奥にアーケード商店街が見えます。宇部中央銀天街です。銀天街のとある場所にエヴァンゲリオンの作中で登場する、アスカと綾波レイがシャッターに描かれていますよ。また反対方向の左側にはかつて、アーケード付きの三反町商店街があったらしいです。
炭鉱の時代には非常に賑わっていたとのことですが、炭鉱の閉山により衰退、アーケードは数年前に撤去され、商店街だった通り沿いにはお店がほとんどなく、アーケード商店街があったという面影はほとんどありません。邸宅の本階、オービジョンウベイ大前座、プライム、という、2020年竣工マンションの宣伝のようです。ウベイ大前ということで、山口大学医学部附属病院がある小串地区でしょうか。玄関入り口で犬のおトイレをするな。何度もここでおトイレをした犬がいたのかしら。武蔵、という居酒屋さん、メニューが豊富で値段が安く、特に海鮮料理が美味しいという口コミが目立ちました。新川駅前商店街の看板が見え、ペガサス、というビルには夜のお店が多く入居しています。この先は歓楽街の雰囲気でしたねー。山口銀行西新川支店、AB ホテルが見えてきて、その奥にもビジネスホテルが見えます。宇部新川駅周辺をこのようにぐるっと回り、間もなく宇部新川駅です。人口16万人を抱える宇部市の代表駅である宇部新川駅ですが、駅周辺の歩行者は思っていたよりも少なく、宇部中央バス停周辺の商店街も閑散としていて、寂しい雰囲気は否めませんでした。今回は駅前プチ散策ということでサクッと歩きましたが、機会があれば他の宇部の中心エリアや、郊外エリアも含めて細かく散策してみたいですね。宇部新川駅前のプチ散策でした。プチ散策以外に街を細かく散策して、街の魅力や地名の由来などを紹介している動画もありますので、よろしければご覧ください。ご視聴ありがとうございました。